ねえねえ、すみれ。今日はどんな話題について話していくと？今日はね、クリストファー・ノーラン監督の最新作、オデュッセイアが YouTube の低評価の山に埋もれてしまったという話題についてよ。現在、名将クリストファー・ノーラン監督によるホメロスの伝説的なギリシャ女子誌の映画化作品は、公式予告編が YouTube で推定60万件以上の低評価を獲得したことを受けて、ネット上で批判の波がものすごく高まっているの。クリストファー・ノーラン監督って言うたら、バットマンとか、オッペンハイマー作った超天才監督やろ？ニュースで、クリストファー・ノーラン監督の新作が出る、でめっちゃ持ち上げられとったのは見とったけど、裏では、そんなことになっとると。低評価の山って、一体何ばしとっと。また、ハリウッドが何かやらかして、お客さんを怒らせとるんやね。今日は、クリストファー・ノーラン監督のオデュッセイアが、なぜ、これほどまでに低評価を集めてしまったのか。そして、主演女優の原作に対する批判的な発言が巻き起こした大論争について、徹底的に解説していくよ。主演女優が原作を批判したと。それって一番やったらあかんやつやん。自分が出させてもらう映画の元ネタに文句言うってどういう神経しとるんやろか。めちゃくちゃ闇が深そうな話ばい。しっかり聞かせてもらうけんね。それじゃあ、順番に細かく見ていくよ。クリストファー・ノーラン監督のオデュッセイアは今年最も話題になった映画の一つとなったんだけど、それは必ずしも映画会社のユニバーサルピクチャーズが期待していたようなポジティブな理由からではないの。悪い意味で話題になっとるってことやね。さっき推定60万件以上の低評価で言いよったけど、それって普通やないばい。そうなの。YouTube の低評価を追跡するサードパーティーのブラウザ拡張機能による推定によるとね、映画オデュッセイアの公式予告編は現在約7万件の高評価に対してなんと64万件以上の低評価となっているんだよ。これはハリウッドの今後公開予定の大作映画としては非常に低い評価比率となっているの。高評価が約7万で低評価が64万以上。圧倒的に低評価が多すぎるやん。10倍近く差がついとるばい。でも YouTube って少し前に低評価の数が見えんようになったやん。どうやって調べたと？よく知っているね。確かに YouTube は2021年に低評価数の公開表示を廃止したの。でも、リターン、YouTube ディスライクのようなツールがあって、主要な予告編や発表に対する視聴者の反応を測定しようとする視聴者の間では、こうしたツールが人気を集めているんだよ。なるほどね。隠そうとしても便利なツールがあるけん、バレバレってことたい。で、批判されとるのは YouTube だけなん？それが違うの。YouTube での反発は、この映画をめぐる唯一のオンライン上の論争ではないのよ。論争は X にも拡大しているんだよ。ファンが映画の公式 X アカウントがクリストファー・ノーラン監督やキャストが登場する一部の宣伝投稿への返信を制限していることに気づいたの。返信を制限？それって都合の悪いコメントは受け付けませんってことやん。その通りだよ。オデュッセイアの公式 X アカウントは最近ロンドンで行われたプロモーションイベントでクリストファー・ノーラン監督がキャストと共に登場した写真を公開したの。オデュッセイアのキャストがクリストファー・ノーラン監督と共にロンドンに集結。7月17日公開の映画オデュッセイアのチケットを今すぐゲットしようとそのアカウントは投稿したの。普通なら楽しみですとか絶対見に行きますってコメントがつくはずやけどどうなったと？ユーザーはすぐにその投稿への返信が制限されていることに気づいたの。X は一部のアカウントのみが返信できますというメッセージを表示したんだよ。その制限のため、ほとんどのユーザーは宣伝投稿に直接コメントすることができなかったの。そして残ったコメントは映画とその出演者に対する肯定的な意見が大半を占めていたんだよ。なんそれ。自分たちで火をつけておきながら都合の悪い意見は見えんようにして褒めてくれるコメントだけ残すって一番ダサいやり方やん。この措置は当然一部のファンから批判を浴びたの。彼らは返信を制限することですでに大きな反発を受けていた予告編に対して否定的な反応を避けようとしているように見えると強く主張したんだよ。そりゃそう言われるばい。臭いものに蓋をしようとしとるのが見え見えやけんね。でもさ、すみれ。クリストファー・ノーラン監督ってほんまにすごい人なんやろ？そんな大物監督の作品でなんでこんなに大炎上しとると？クリストファー・ノーランは長年にわたりハリウッドで自身の名前だけで大ヒット作を売り込むことができる数少ない映画監督の一人として活躍してきたの。だからこそ今回の反応は特に驚きだと言われているの。
長年にわたり、クリストファー・ノーランは映画業界において最も確実なクリエイティブな才能の一人とみなされてきたんだよ。名前だけでお客さんを呼べるって相当なブランド力倍。今までにどんな映画を作ってきたん？例えば、ダークナイト3部作、インセプション、インターステラー、そしてオッペンハイマーを手掛けた監督なの。観客の心に響く野心的な映画体験を提供することで、ものすごく高い評価を得ているの。ダークナイトは、ジョーカーがめっちゃ怖いやつやね。インセプションも夢の中に入っていく難しそうな映画やった場合。全部大ヒットした名作やん。そうだよ。彼の最新作、オッペンハイマーは、世界中で10億ドル近い興行収入を上げて、作品賞と監督賞を含む7つのアカデミー賞を受賞するなど、まさに文化現象となったの。その大成功があったから、オデュッセイヤはクリストファー・ノーランにとって凱旋公演のように見えたんだよ。この映画は歴史上最も有名な物語の一つと豪華なアンサンブルキャスト、そして大規模な劇場公開を組み合わせた作品だからね。最高の監督と最高の題材と最高のキャストが揃っとるんやから、普通なら大成功間違いなしやろ。ところが、そのマーケティングキャンペーンは予想外の抵抗に直面することになってしまったの。低評価の数が増えていることで、オデュッセイヤに対する反発が少数ながら声の大きいオンライン視聴者によるものなのか、それとも映画と潜在的な映画ファンとの間の大きな隔たりを示す初期の兆候なのか、という議論が巻き起こっているんだよ。ハリウッドのメディアってすぐ批判しとるのは一部のうるさいアンチだけでレッテルを貼りたがるもんね。でも64万件以上の低評価ってどう考えても一部やないやろ。絶対にお客さんとの間に致命的なズレがある場合。何がそんなに反発されとると？オデュッセイヤをめぐる否定的な反応は数ヶ月にわたるオンラインでの議論、特にいくつかの制作上の決定をめぐる議論に端を発しているの。最も大きな議論の的となっているのは、ルピタ・ニョンゴがトロイのヘレネー役にキャスティングされたことなんだよ。ルピタ・ニョンゴって黒人の女優さんやね。トロイのヘレネーってどんな役なん？トロイのヘレネーはギリシャ神話の登場人物で、世界で最も美しい女性として歴史を通じて数えきれないほどの芸術作品で描かれてきた白人の絶世の美女なの。ああ、なるほどね。ギリシャ神話の美女の役を人種を変えてキャスティングした件、原作の設定と違うやんけ、で怒っとる人が多いってことやね。それだけじゃないの。ゼンデイヤがギリシャ神話で最も有名な神の一人であるアテナ役にキャスティングされたこともファンの間で議論を巻き起こしているの。批評家たちはこのキャスティングはハリウッドが既存の神話上の人物像を変えてしまうもう一つの例だと主張しているんだよ。一方で擁護派は映画化作品は常に古代の物語を再解釈してきたものだと反論しているの。再解釈って言えば何でも許されると思っとる節がある場合。他にもなんかおかしなキャスティングがあるん？エリオット・ペイジが男性役にキャスティングされたことも議論を巻き起こしているの。さらにクリストファー・ノーラン監督が人気ラッパーのトラビス・スコットを銀融詩人役に起用したことも大きな話題となったんだよ。銀融詩人にラッパー？ギリシャ神話の世界でラップバトルでも始めると？そりゃあ、世界観がぶっ壊れとるってツッコミが入るに決まっとるばい。これについて、クリストファー・ノーラン監督は、ホメロスの叙事詩の交渉伝統と現代のラップを比較することで、キャスティングの理由を説明したんだけど、この説明は、ネット上で完全に賛否両論を巻き起こしたの。昔の詩を口で伝えるのも、現代のラップも似たようなもんやろ、って言いたいんやろうけど、ちょっとこじつけが過ぎるばい。さらに、キャスティングだけでなく、予告編のセリフについても、激しい批判があるの。登場人物がお父さんやパパといった現代的な言葉遣いをしている点を指摘されているんだよ。こうした批判者たちは古代ギリシャ叙事詩の本案作品においてそのような言葉遣いは場違いだと強く主張しているの。古代ギリシャの神話の世界で神様や英雄たちがパパーって言いよるとギャグ映画やないんやからそりゃあなえるばい。世界観を大事にしてほしいファンからしたらふざけんなってなるよ。こうした炎上騒動にあの有名な実業家が参戦してきたことで論争は新たな局面を迎えるの。ここでこの騒動に対する大物の痛烈な批判について紹介するんだけど、でもその前にここでみんなにお願いがあるの。もしこの動画が面白いなって思ったらぜひチャンネル登録とグッドボタン、高評価を押してね。うちからもチャンネル登録とグッドボタン、高評価ポチッとよろしく頼むばい。それじゃあ続きを話していくよ。この議論に加わってきた大物というのはイーロン・マスクなの。
イーロン・マスクがクリストファー・ノーラン監督の映画をめぐる議論に加わったことで論争は一気に爆発したんだよ。イーロン・マスク ?X のオーナーで世界一のお金持ちやん。イーロン・マスク氏はなんて言っとると？オデュッセイヤについての議論に対してイーロン・マスク氏は X にこう書き込んだの。クリス・ノーランはホメロスを冒涜し、オスカー受賞に必要な意識高い系のルールを満たすためだけにひざまずいた。なんて卑劣なやつだって。うわぁ、めちゃくちゃストレートにボロクソに言いよる。意識高い系のルールにひざまずいた卑劣なやつって監督からしたら一番言われたくない言葉やろうね。イーロン・マスク氏の投稿はソーシャルメディア上で瞬く間に拡散して映画をめぐる意見の対立にさらに注目を集めることになったの。彼の批判は一部の視聴者が現代のハリウッド映画化作品について抱いている懸念、そして映画スタジオが原作への忠実さよりも現代のトレンドを優先しているのではないかという懸念を的確に指しているように思われたんだよ。イーロン・マスク氏の発言は多くの映画ファンのモヤモヤを代弁してくれとるばい。アカデミー賞、オスカーを取るためには多様性とかポリコレのルールを守らないかんっていうのがあるんやろ？それに媚びを売って名作を台無しにしたって怒られとるわけや。今一番の疑問は、オデュッセイヤが劇場公開された後、こうした反発が何らかの興行的な影響を与えるかどうかだと言われているの。ネット上の反応は必ずしも観客の行動を正確に予測するものではないし、クリストファー・ノーランは依然として業界で最も強力な映画監督ブランドの一人だからね。まあ、文句言いながらも、クリストファー・ノーランの映画や映像はすげえんやろなって見に行く人もおるかもしれんね。しかし、近年のエンターテインメント業界の歴史を見ると、ネット上での大規模な否定的な反応は、より広範な視聴者の懸念を示している場合があることが分かっているの。例えば、ディズニーの実写版、白雪姫は、宣伝キャンペーン中に圧倒的な不評に直面して、最終的には興行的に大失敗に終わったんだよ。また、いくつかのストリーミング配信作品も、公開前の厳しい批判を受けて苦戦を強いられているの。白雪姫の悪夢やね。あれも原作を無視しすぎて大炎上した場合。もちろん、それがオデュッセイヤにも同じ結果をもたらすとは限らないよ。クリストファー・ノーランのこれまでの輝かしい実績は多くの物議を醸す作品にはなかった大きな利点をこの映画に与えているからね。とはいえ、ハリウッドで最も著名な映画監督の一人による予告編が推定64万件以上の低評価を受けているとなると、これは無視するのは難しい現実なの。64万人がすでに嫌だって意思表示しとるんやけん。クリストファー・ノーラン監督の名前だけでそれを覆せるかどうかかなり怪しいところばい。公開後に反発が収まるか、あるいはより大きな問題に発展するかはともかく、オデュッセイヤはすでにクリストファー・ノーラン監督のキャリアにおいて予想外に賛否両論を巻き起こした作品の一つとなっているの。そしてこの炎上にさらに特大の油を注ぐ事件が起きたんだよ。まだ何かあると。もう十分お腹いっぱいばい。実は、トロイのヘレネー役を演じる主演女優のルピタ・ニョンゴが、ホメロスが古代女子誌の中で女性の視点を十分に探求していないと示唆したことで、次回作、オデュッセイヤをめぐる新たな議論を巻き起こしてしまったんだよ。出た。さっき言いよった原作批判やね。具体的にどんなことを言ったと？このコメントは、クリストファー・ノーラン監督の待望の新作映画にとって非常に困難な時期に出されたものなの。同作は、すでに監督が西洋文学史上最も影響力のある作品の一つをどれほど忠実に映画化するのかという点でネット上で議論の中心となっていたからね。ルピタ・ニョンゴは先日クリストファー・ノーラン版ではホメロスの作品に登場する女性キャラクターの一部に対して従来とは異なるアプローチを取るだろうと説明したの。従来とは異なるアプローチ。嫌な予感しかせん言葉ばい。彼女はこう語ったの。イリアスやオデュッセイヤを読むと女性の視点から描かれている部分はほとんどありません。非常に男性的な視点から語られているのです。しかし、この映画は時間をかけて女性の視点から物事をじっくりと考察しています、と。まあ、大昔の戦争の話なんやから男性目線になるのは当たり前やん。それを現代の価値観、女性の視点がないって文句言うのはちょっと的外れな気もするばい。さらに、彼女の発言はエスカレートしたの。別のインタビューで、もし、クリストファー・ノーラン監督の映画化作品を、伝説的なギリシャの詩人ホメロスと一緒に見ることができたら、ホメロスに何と言うか？と尋ねられた後のことだったんだよ。原作者のホメロスに対して、なんて言うか聞かれたんやね。なんて答えたと？ルピタ・ニョンゴはこう答えたの。
ホーマー、ホメロス、君は彼女たちと過ごした時間が少なかったのに、彼女たちに与えられたスクリーンタイムについてどう思う？って聞くでしょうね、と。そして彼女は後に私たちのことを覚えてる？と付け加えたんだよ。はあ？君は女性を描く時間が少なかったけど、うちらの映画はどうよ？で、何千年も前の偉大な詩人にマウント取っとると？私たちのこと覚えてる？とか、もう完全に上から目線で原作を小馬鹿にしとるやん。こんなの古典を愛するファンが聞いたら激怒するに決まっとるばい。その通りなの。ルピタ・ニョンゴのホメロスに関する発言に対する反応は、数々の話題作の映画化作品が、映画制作者や俳優が原作をあまりにも露骨に批判していると感じた観客からの反発に直面した後に起こったものだから余計に火がついたんだよ。おそらく最近の最も注目すべき例がさっきも出たディズニーの実写版白雪姫なの。ああ、レイチェル・ゼグラーのやつやね。あの子も原作をボロクソに言い寄ったばい。映画のプロモーション期間中、主演のレイチェル・ゼグラーは、1937年のオリジナルアニメ映画を時代遅れだと評して、新作は異なるアプローチを取ると述べたことで、激しい批判を浴びたの。レイチェル・ゼグラーは、オリジナル版では、王子が白雪姫を文字通りストーキングしていると述べて、リメイク版では、ディズニー初の長編アニメーション映画を特徴づけたロマンスが中心にはならないと説明したんだよ。王子はストーカーで発言、めっちゃ炎上しとったね。昔のロマンスは時代遅れだから、私が強い女性として新しく作り直してあげるわ。で態度が鼻についてみんなから嫌われたんやん。これらのコメントは映画の宣伝キャンペーン全体を通して大きな話題となり、多くの視聴者は映画会社は原作の欠点を指摘するのではなく、観客が新しい本案作品を愛するべき理由を説明することに注力すべきだと主張したの。正論すぎるばい。昔の作品はここがダメだから私たちが直しましたじゃなくて、昔の素晴らしい作品をさらにこうやって魅力的にしましたって言えばいいだけなのに、なんでわざわざ喧嘩腰になるとかね。ルピタ・ニョンゴの発言はホーマー、ホメロス作品のファンたちの間で白雪姫と全く同様の議論を巻き起こしたの。問題はクリストファー・ノーラン監督の映画が女性キャラクターの役割を拡大できるかどうかではないんだよ。映画化作品は常に原作を再解釈してきたものだからね。じゃあ何が一番の問題なん？より重要な議論は象徴的な物語を修正する必要があると制作者が示唆しているように見える場合、観客が好意的に反応するかどうかということなの。お前らの愛する古典はここがダメだから私が正しく修正してやったぞっていう態度がファンの心を踏みにじっとるってことたいね。でもさ、すみれ。実際のホメロスのオデュッセイアって本当に女性キャラクターの出番が少なくて描かれとらんの？そこが大きな誤解なんだよ。オデュッセイアは主にトロイア戦争後の主人公オデュッセウスの帰郷の旅を中心に描かれているんだけど、ホメロスの物語には物語に不可欠な複数の女性キャラクターがちゃんと登場しているの。最も重要な人物の一人はオデュッセウスの妻ペネロペなんだよ。彼女の忠誠心と知性は物語の感情的な基盤の多くを形作っているの。妻のペネロペね。どんな活躍をするん？オデュッセウスがイタカ島への帰還を目指して長年奮闘する一方、ペネロペは故郷で長年にわたり一家を支配しようとする求婚者たちの圧力に抵抗し続けたの。彼女はオデュッセウスの父ラーエルテースの埋葬布を完成させた後に新しい夫を選ぶと約束することで求婚者たちを足止めし、毎晩密かにその布をほどいていたことで有名なのよ。なんそれ。昼に編んで夜にこっそりほどいて、まだ完成してないから結婚できませんで時間稼ぎしとったと。めっちゃ賢くて芯が強い女性やん。そうなの。彼女の知性と忍耐力は夫オデュッセウス自身の賢さを反映しており、二人の再会は女子史における決定的な瞬間の一つとなっているんだよ。さらに知恵の女神であるアテナもまたオデュッセイア全体を通して非常に重要な役割を担っているの。アテナ様はどうやって活躍すると？アテナはオデュッセウスを繰り返し助け、彼の息子のテーレマコスを導き、彼の帰還につながる出来事を形作る上で重要な役割を果たしているの。アテナの介入がなければ、オデュッセウスの旅は全く異なる結末を迎えていた可能性が高いと言われているんだよ。女神がめっちゃサポートしてくれとるやん。女性キャラクター、大活躍しとるばい。その他の主要な女性登場人物としては、オデュッセウスに最初に挑戦し、その後重要な助言を与える強力な魔女、キルケー。
オデュッセウスが彼女と共にいるならば、不死と永遠の若さを与えると約束する女神、カリプソー。そして、オデュッセウスを最終的に故郷へ帰還させる手助けをする慈悲深いナウシカーなどが挙げられるの。魔女に、女神に、慈悲深い女性まで。めちゃくちゃバラエティ豊かで魅力的な女性キャラがいっぱいおるやん。さらに、パイアキア人の女王、アレテーもまた、その証人が非常に重要な影響力を持つ統治者として描かれているし、トロイのヘレネーは、その物語がオデュッセイアをトロイア戦争の出来事に結びつける重要な人物として描かれているの。これだけたくさんの重要な女性がおるのに、女性の視点がない。ホメロスは彼女たちと過ごした時間が少ないで批判しとったん。ちゃんと原作読んでから文句言えって話ばい。ホメロスの女子誌は、現代の読者が理解するような視点主導型の物語構成ではなく、女性の視点を中心に据えた構成にはなっていないかもしれないよ。でも、その中に登場する多くの女性キャラクターは、古代文学において、最もよく知られた人物像として、今も名を残しているんだよ。現代の私が主役みたいな描き方じゃないだけで、物語の根幹を支えるめちゃくちゃリスペクトされた女性像がいっぱいあるってことやね。それを無視して、私が新しく書き直してあげました。でドヤ顔するのは、本当に古典に対する冒涜ばい。この議論は、クリストファー・ノーラン監督による映画化作品が、オンライン上で激しい議論を巻き起こし続けている中で持ち上がったの。この映画の予告編は、大きな反発を受けていて、低評価の数を追跡したところ、さっきも言った通り、高評価が約7万件であるのに対し、低評価は、なんと64万件近くに達しているのよ。時間が経って、さらに低評価が増えとるやん。64万件の怒りって、相当なもんやで。一部のファンは、キャスティングの選択や映画が、ホメロスの物語が3000年近くにわたって語り継がれてきたテーマに忠実であり続けるかどうかについて、強い懸念を表明しているんだよ。しかし、クリストファー・ノーランは、野心的なストーリーテリングでキャリアを築いてきた監督だから、多くの観客は、完成した映画が、この伝説的な題材をどのように扱うのか、未だに固唾を飲んで見守っている状態なの。まあ、クリストファー・ノーラン監督の手腕には、まだ、一縷の望みを持っとる人もおるってことやね。でも、映画を見る前から、こんなにケチがついたら、よっぽど面白くない限り、炎上は収まらんばい。オデュッセイアが直面する課題は、愛される古典作品の本案作品すべてに共通する課題でもあるの。それは、何世代にもわたる観客が、そもそも、なぜ、この作品を高く評価してきたのか、という本質を見失うことなく、物語に何か新しい要素を取り入れる方法を見つけることなんだよ。本質を見失わずに、新しい要素を入れる。言うのは簡単やけど、一番難しいところやね。ホメロスの物語が何千年にもわたって語り継がれてきたのは、忍耐、忠誠心、誘惑、知恵、そして故郷への帰還への願望といった普遍的なテーマが今なお人々の心に深く響くからなの。妻のペネロペの忍耐や忠誠心とか、まさにそれやね。そういう大切なテーマを薄っぺらい現代の価値観で上書きせんでほしいばい。さて、クリストファー・ノーラン監督の映画は、その新たな視点が既存の遺産に貢献するものなのか、それとも観客がすでに時代を超えて愛されてきたものをハリウッドが傲慢にも改良しようとするもう一つの例と捉えるのかをスクリーンで証明しなければならないね。ほんとそれ。ハリウッドは最近私たちが古いものを正しくしてあげるっておこがましい考えが多すぎるばい。オデュッセイアが白雪姫と同じように大爆死するのか、それともクリストファー・ノーランの魔法で大傑作になるのか、公開日がいろんな意味で楽しみになってきたばい。ということで、今日はクリストファー・ノーラン監督の最新作、オデュッセイアの低評価炎上と古典文学の改変をめぐる大論争という話題について見てきたけど、みんなはどのように思ったかな？今回の動画の感想は下のコメント欄で教えてね。もし、この動画が役に立ったと思ったら、高評価とベルマーク。チャンネル登録まだの方は、チャンネル登録もよろしくお願いします。では、また次回の動画でお会いしましょう。すみれの最新動画は左、おすすめ動画は右です。どちらも見てくれると嬉しいな。